じゃないこれね、俺が置いといてやるから俺です。ちょっとこれが外れやんかってちょっと怖かったので外れそうなタイヤもうこれはあれやな、今のハーベスターと全然構造が一緒ですね。世界的なんですね。でもポテチの手にかかれば動くの？いや、特に何もせんでも大丈夫でしょ。動くんですか？動くでしょ、多分。ちょっと回したい。ここにかけんの？おはようございます。今今日もこの燃料が高騰している折にわざわざ高い燃料を使ってそうだよ。遊びに来ただけでもさらに高い燃料を使って遊んで、また高い燃料を使って帰る。遠くからありがとうございます。中川さんの話ですけども、中川さんはこの山梨の愛好会でもすごい重要な存在で、もう1年の付き合いなんで、創業当初っていうか、そんな感じから最初からいるような感じなんですけど、すごい方で、何もわからない状態からマグネットのコイルを一人で巻き直すのを誰にも教わらないで開発したんですよね。すごい方で、10年前からの付き合いで運転会なんかよく一緒に行ったんですけども、自営業の先輩で、中川さんは昔から自営業をやってたんですけども、何ていうんですか、商売のあり方っていうようなものも教わった、僕にとっての人生の師匠でもあるっていうような人だったんで、すごい名残惜しい気持ちでいっぱいです。本人も俺は線香の煙よりも発動機の煙で送ってくれって生前から口を酸っぱくして言ってたようなタイプの人なんで、
まあ、今日は追悼運転会ということで、ちょっと煙を多めに出して、煙を組みながら回してもらいたいなと思います。で、まあ、中川さんはそれで思ってもらいまして、でまたちょっと別の話題で、今回この愛好会のフォークリフトですけども、ここにある、今月買ってからもう数年経ったということで、点検出しました。熱点検に出して、で、山梨フォークリフトさんで点検してもらいまして、超優秀な一流のメカニックさんが点検してくれましたんで、ここに名前も書いてありますけども、こういうメカニックの名前も書いてあります。しっかり点検してよく見てもらいましたんで、安心してお使いください。まあ、事故のないように、今日も一日よろしくお願いします。YouTube で上がりますね。